はい、皆さんこんにちは、シェフ秀樹です。今日もアセット八ヶ岳 TV ご覧いただきましてありがとうございます。さて、料理が苦手、3本の矢というシリーズを撮りました。はい、3つね、見ました？見てくださいね。はい、一品に絞る、レシピ本買わない、ご飯炊飯に直球勝負、この、3つの矢を挙げましたが、おまけがあります。おまけ差し上げようと思って今日はその話をしようと思いますですね。おまけはね、時間ですね。休ませる時間、料理っていうのは作った時がマックスなものもある代わりに、作ってから冷めてその後にもう一回食べた方が美味しいものもあります。なんでかというと、ピンと味の立ったハーモニーを楽しむものと、それから染み込んだもの、おでんみたいなものですね、楽しむものってのはちょっと違うんですね。で、作りたてのおでんってのはあんまり美味しくないんです。悪くはないんですけど、それよりも寝かして味を染み込ませた方が美味しい。まあ、ただおでん屋さんってのはいつも言ってるからそれで美味しいっていう感じで、人が集まってくるわけですけれど、つまりですね、物が温度が上がってボコボコ沸きました。で、温度が下がっていくときに味を吸い込むんですね。上がってるときに味出すんです、自分のエッセンスを。だから出汁が取れるんですよ。わかります？そういうふうに最初は熱い、どんどんボコボコ出た、出していく出していく出していく、次は吸っていく吸っていく吸っていく、はい、なのでそれをまた揚げた方が美味しくなるんですね、はい、お味噌汁なんかもそうです、最初に作った方が味がはっきりしてて、僕はそっちの好きですけど、次の日の残ったお味噌汁どんなことあります？混然と一体とした、まあ、逆に言うとのっぺりして僕はあんまりどうかなと思うんですけど、味噌汁としてはね、うん、でもそっちの味がね濃いんですよね。そういった風に、時間を使うっていうのはですね、すごく、料理の味を上げてくれます。だからカレーとかシチューとか、ああいったものはですね、作っておいて帰ってきて温めて出した方が美味しいです。プラス楽なんです。思います？ご飯、今現代人ですからね、炊飯器あるじゃないですか。保温したらご飯帰ってきて温めて火つけて、まあちょっとカレーはねあんまりほっぽっとくと焦げちゃうんで注意は必要ですけど、うん、肉じゃがでもいいじゃないですか。火つけて着替えて、るうちにどんどん温度ができて、食卓を整理して、はいはいはい、ご飯いいよ。早い、一から肉じゃが作ったらどんだけかかると思うんですよ。温めるだけの肉じゃが当然早い、はいっていう風にですね、手間も楽になる。だから時間を味方につけるってことですね。時間は勝手にね仕事をしてくれるんですよ。で、これなんだか分かりますか？分かんないですね。はい、説明しましょう。これはうちの奥さんがそれバラ酵素でございます。バラの花びらに同量の砂糖をまで入れて瓶に寝かしておいて、返して返してって毎日繰り返していく。で、そうするとバラとかね、空気中の水分を砂糖が吸う力がありますので、シロップができるんですね。で、これ加熱してないから生きてるんですよ。でも砂糖の濃度が高いんで腐りません。変なふうにやったらかびちゃうんですね。あの指とか突っ込んじゃうんですよ。カッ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 、そんで全然ダメですけど、そういうことしなければすごく持ちます。で、さらに時間が経った方が美味しいんです。これね、5月末に作った3ヶ月、今日食べたら2人でびっくりしちゃいまして、はい、夫婦でねやってますオンラインサロンの動画を撮りましたら、すんごいしてびっくりしちゃったんですね。香りも飛んでないんですよ。うわー、熟成するね、熟成するって聞いてたけど、やっぱり出来上がりと執着心を知ってると、ものすごい感激があるわけですね。そういうふうにですね、これも時間がね作用してくれてるんですね、はい、ワインもそうですよね、はい、時間を味方につけるっていう考え方を一つおまけで差し上げます。だから何でもかんでもその日その時にやらなくていいし、その日その時にああここまでなんだけどって思っても、明日来週3ヶ月、まあカレーとか3ヶ月置いてたら腐りますからダメですよ。ものは時間というマジックが味方してくれて美味しくなったりするんですよね。そういったものをぜひぜひ覚えておいて、はい、味方につけましょう、はい、逆にね、僕なんかは逆に味噌汁なんかは僕半分味のハーモニーがあった方が好きなので、どう味噌みたいなね、
茄子味噌だしみたいな、味噌とネギみたいな方が僕はすごく好きなので、あの寝かしたね味噌汁も好きですけど、ピッと立ったあの出来たての味噌汁の方が美味しいですみたいな風にメリハリをつける。そうするだけで仕事が減ります。全部作らなくていい、これ大事なことですね。はい、これは実践の編の方でね、いろいろそういうことも伝えていこうと思いますけど、はい、同時に全部作ろうとするから苦しくなる。はい、追い込まない、自分を追い込まない、それをお忘れなくというおまけ編でございました。さて今日はこの時間というアイディアプラスバラのシロップ、もうねこれやばいんですよね。僕ね正直言って、はい、香水嫌いです。バラもそんなに興味なかったです。でもこのバラの世界、バラのシロップ、バラの香りの世界に入ってからやられちゃいました。これね無農薬の、はい、バラですけどね、オールドローズという古いバラ、古代種の方のバラです。紀元前にね出てきたバラの方ですけど、素晴らしいですね。今年はバラのチーズケーキ出ました。来年は何しようかなというわけでいろいろ考えていくと思いますが、こういう風にね残っていって僕たちを楽しませてくれるものがあるんですよ。じゃあ今日はこのバラの香りを、ボナペティ、あ、チャンネル登録お忘れなく、チャンネル登録お忘れなく、高評価もお待ちしてます、低評価もお待ちしてます、何か反応してくれると嬉しいです、コメントもお待ちしてます。はい、今なら漏れなく、私のコメント返しが来ます。何の魅力があるかは分かりませんが、はい、スタッフともチャットをしましょうみたいな感じで、はい、お待ちしてます。それでは皆さん、また次の動画でお会いしましょう。ボナペティ。